目覚まし時計、学生の頃、朝が苦手で全然起きられなかったんですよ。で、母が、これなら絶対起きるでしょ、って言って買ってきた目覚まし時計があって、それが、時間になるとコロコロ転がって逃げる目覚まし、止めるには追いかけないといけないやつなんです。初めて使った朝、アラームが鳴った瞬間、時計が机から落ちてコロコロ転がり出して、寝ぼけながら必死に追いかけて、捕まえたんですよ。でも、そのまま、捕まえた状態で二度寝しました。母が部屋に入ってきた時、僕が時計を抱きしめて爆睡してるの見て大笑いしてました。